どうもおはようからこんばんは、殿でござる。戦国姫セブン織田編続きをやっていきましょう。というわけで、この来たる本能寺の編につながるのかどうか分かりませんけれども、ひとまずはこの相馬さんと、あとはこのダイナゴン様を、二条城に移しまして、で、他国内には武将は置かずに、まあ、今回のターンでやったんで、次のターンこれでイベントが起こると思います。戦についてはもうこれ以上やらないから、まあ、このイベントで果たしてどうなるのかどうか、まあ、他の勢力はどんどん動いていますけれどもね。あ、ようやく三河統一かなまあここ岡崎は私が取っていますけれどもね。あ、でなんか滑り込みでいろんな武将が、王清水宗春とかもいる。で、荒木村重か、そこはまあ加えてあげましょう。よろしく頼むでござる。で、情報か。お、天城相馬の謀略、これは達成しましたし、これでもう大丈夫ですよね。よし、イベントが始まりました。あ、荒木村重加えたからね反乱起こっているのか。信長さんは知ってますもんね、私が今川の一門だということが。最初で最後の好機。ここで少し休むか。兵たちにも休息を取り、食事を済ませるように伝えろ。ここは本能寺ではないよな、だいぶ開けているぞ。はい、すぐに伝えます。本能寺の変絡みといえば、おそらくはイベント戦とかありそうなんで、とりあえずはセーブしておきました。いや、信長様も今のうちに休んでください。周囲に敵もないようですから。そうだな、そうするか。相馬、ここに来い。え、あ、はい。並んで腰を下ろす。すぐこう切りかかることもできるが、まだ迷っているのかな。最終的に信長さんに味方してっていう流れになりそうな気もする。いや、ドキドキする。不整脈かな という様子は信長さん察しているんじゃないのかな。あそこに見えるのは池か。え、何、水浴びとか。はい、多分池だと思いますが、確認していきましょうか。いや、いい。ちょっと昔のことを思い出して懐かしくなってな。昔のこと。ああ、昔近くの池に大蛇がいるという噂が広がったことがあったんだ。面白そうだったから飛び込んで探し回ったんだが、結局いなかった。実際にそういう逸話がありそうですよね。噂というものは案外当てにならないものですからね。ま、後で調べてみたら、その噂は私を殺そうとした者の流したものだった。つまりその池には大蛇は最初からいなかったというオチだな。誘い出す口実みたいなもの。なるほど、あわよくばその池で信長様がどうにかなってくれればとでも思ったのでしょうか。そうだろうな。
私が幼い頃からどれだけ川遊びをしていたか知らなかったのだろう。その仕掛けたものは、いや、どんな格好で泳いでいたんだろうな信長様は泳ぎが得意ですしね。そうなんだ。今回の状況もそれと一緒のような感じですよね。本当に大蛇がいるのなら、この目で見てみたかったんだがな。残念だった。笑うな。真剣に残念だと思っているのだからな。すみません。でもそうやって大蛇を見たいと思い続けていれば、いつか幻の大蛇を本当に見るかもしれませんね。いや、キリンは来るのだろうか、うん、そうかな。その時はソーマ、お前も大蛇探しに付き合えよ。そういうことを言うと結構フラグにもなってくるし、昔話とかするのも死亡フラグにもつながりますよ。どうした、ソーマは蛇が苦手か？ いえ大丈夫です。もちろんその時は俺もお供をしますよ。そして今度は俺が池に潜って大蛇を探してみせます。ほほう、それは頼もしいな。頼りにしているぞ。いつか私に大蛇を捕まえてみせてくれ。ああ、そんな風に言われるとやっぱりどんどん迷ってしまうな。はい、必ず。表情には出さないようにな。いや、今川の者たちは残っているから。信長様、夕げも終えた後に甘いものはいけませんよ。そう、長秀のような小言を言うな。せっかくやつがいない隙を見計らって食べていたのに。いや、実質でもめっちゃ食べてたでしょ。長秀殿にいつも注意されていたんですね。長秀は何かと口やかましいのだ。年寄りはあれだからダメだな。信長さんはこう糖尿病とかで、上杉謙信は塩分でしょ長秀殿の気持ちもわかりますよ。さすがに眠る前に甘いものはどうかと俺も思います。ソーマ、お前もここに座れ。糖分の摂取とかって寝るとき関係あるんだろうか。あ、また隣ですか。でも今は仕事の報告に来ただけですので、その私が座れというのだ。遠慮するな。あ、はい、では失礼します。手を出せ、ソーマ。手をこうですか。信長様、何を、私にも共犯者になると。特別に分けてやる、食え。でもこれは信長様の。私が食えと言っているんだ。何？私のコンペイトーが食べられないとでも言うのか。いえ、でもせっかく信長様が持ってこられたものですし、その往生際の悪いやつだな。ほら、口を開けろ。その言い方だと無理やりこじ開けているような感じですよね本当だ、そこへ放り込んできた。ほら、これでソーマ、お前も共犯だぞ。本当に共犯なんだ。どうだ、うまいだろう。
それが辛いですよね。信長様は強引すぎますよ。まあそう報れるな。ほらもっと食え。もういいです。手にもこれだけありますし。そうか。まあ足りなくなったら言え。今日の相馬は共犯者だからな。特別に分けてやるぞ。笑顔で言うセリフではないよな、共犯者って。そうね、結果が出てこれですからね。信長様、やめてください。そんなに俺を信用しないでください。少しは俺を疑ってください。まあ本能寺でしょうね、寺ですから。今日の宿泊地はここになります。ここを拠点に例の反乱軍の討伐にあたります。伝令の知らせによりますと、明日には光秀殿も到着する予定とのことです。藤吉郎殿はおそらく明後日になるとの報告がありました。うん、わかった。では早速軍議を始めるぞ。皆を集めろ。はっ。少ない手勢とは言っても武将たちはいるんですね。みんな、今日はよく飲んでよく食え。そしてよく寝ろ。明日からはまたしばらく戦続きだからな。光秀が明日到着するってことは、まあ、本能寺の変みたいに明け方とかでしょうね。だからまたこうして騒いで夜何かしらのイベントがありそう。そうま、お前も飲め。酒が進んでおらぬではないか。いえ、俺は軍師ですし、明日の作戦に支障が出ては困りますので、酒は控えます。まあ、そう固いことは言うな。少しぐらいは構わぬだろう。はい、では少しだけいただきます。今夜ある。まあストロングゼロとかああいうのだったらね、いいこと嫌なこと全部忘れるから今度の戦はそれほど苦戦することはないだろう。明日は光秀も来るのだし。だから相馬もそう神経質になることはないぞ。本当に何の疑いもないんですか。いや、いつもに比べてお前が緊張しているような気がしたからな。気を張っているのだろうと思ったのだ。光秀や藤吉郎などが同行していないから、お前の負担が大きく感じるかもしれないけれども、相馬、お前なら大丈夫だ。いや、信長様、そうじゃないんですよ。私はお前をずっと見てきた。お前は私が思っていた以上にしっかりもしているし、聡明だ。だからもっと力を抜いても大丈夫だ。信長様。それ以上言うとどんどん揺らいでしまうぞ。信長様、やめてください。俺のことを少しは疑ってください。俺は今夜あなたを。まさかまだコンペイトを握りしめていたのか。あ、信長を刺すための小刀。合図は出してしまっている。
これで終わるんだ、全部。そう、ようやくあの時の無念を晴らす時が来たぞ。私は兄の元へ向かう。父上、俺も一緒に行きます。いや、そうは。今のお前にはさらなる学びが必要だ。この京で学びきったと言えるようになったら、私を追いかけてこい。その時こそ、あやつを共に討ち取ろう。いや、けれどもその時は来ずに、結局父上と、あとは叔父上の義元はともども桶狭間にて討ち取られてしまった。はい、一日でも早く父上のもとへ行けるように頑張ります。まあもう突っ込まない今川家残っているよというのはもう突っ込まないぞ。人は没念が不明らしいですね。最終的には義元の元に行ったらしいんですけれどもね。母上、どうか相馬、お願い、父上の仇を。わかりました、父上の仇は必ず俺が。もうすぐだ、すべて終わる。私は信頼した者は名前で呼ぶ主義だ。あ、ってことはファイブの頃青二才って言っていたのは信頼していなかったってことですかね昔からの付き合いだったのに。ファイブは相馬は先日の戦で私を身を挺して守った、だから信用することにしたのだ。信長様がもう少し俺のことを疑ってくれていたら、いや、何を考えているんだ、俺は。頼りにしているぞ。いつか私に大蛇を捕まえてみせてくれ。ほら、これで相馬、お前も共犯だぞ。そうやって思い返させるためにそのイベントを挟んできたんでしょ。これも絶対実行できないパターンですよね。いや、いつもに比べてお前が緊張しているような気がしたからな。気を張っているのだろうと思ったのだ。光秀や藤吉郎などが同行していないから、お前の負担が大きく感じるかもしれない。けれども相馬、お前なら大丈夫だ。私はお前をずっと見てきた。お前は私が思っていた以上にしっかりもしているし聡明だ。だからもっと力を抜いても大丈夫だ。信長様、戦国だからしょうがないところもありますよね。いや、迷うな。父上や母上、それに義元様の無念を思えば、信長は殺されて当然なんだ。そして俺が信長を殺すのも必然。
なぜだ、なぜ俺はためらう。俺は信長を殺すためだけに生きてきたはずだ。父上たちと同じ苦しみを信長に味わわせるために。お、ここで選択肢ですか。父の無念を晴らす、信長が好きなんだ。あ、ここで選択肢か。どっち選べばいいんだろう。ここまで来たからには両方やりたい。だから保存。今までね、こういう選択肢で保存してこなかったから、ちょっとめんどくさいことにもなっていたんで、今回はこの選択肢で保存しまして、本来だったらこっちがいいんですよ。信長が好きなんだっていう。けれども、まずはちょっと父の無念を晴らしてみようかと思います。せっかくですからね、ここまで来たからには両方やってみましょう。ダメだ。一時の恋心などに惑わされてはいけない。この選択肢をやったからにはサクッてやって終わりでしょうね。お、ようやく立ち上がった。逆に返り討ちにあったら面白いな。何のために生きてきたのか思い出せ。信長様、夜分に申し訳ありません。相馬です。お伝えし忘れていたことがありますので、少しよろしいでしょうか。どうした？もう休んでいるものと思っていたが。はい、どうしても今夜中にお話ししたいことがありまして。ふん、なんだ？実は以前信長様から褒美を考えておけと言われていたので、褒美を考えてきました。あなたの命です。それがこんな夜更けに至急に伝えたいことか。まあいい、言ってみろ。信長様が欲しいですって言っても、この選択肢だからな。おそらくは好きだっていう選択肢になればそう伝えるんでしょうけれども。はい、それは信長様の。私の？なんだ？信長様の命です。そう。いや、苦しい表情で、もう真の像ですよね、この谷間の間の。笑った。命を救った褒美として命をねだられるとは。信長様。やはり父の恨みを
宇治豊の恨みを忘れられなかったか。信長様、まさか全部知って。いや、そんな言い方されるとね、後悔しか残らないですよ。知っていた。それでも私は相馬を信じようと思ったんだ。信長様。そう、あ、唇が触れてくる。私はお前を信じた自分をバカだとは思わないぞ。愛しい相手に殺されるのもまた一興かもな。信長様、信長様。これでよかったんだ。これで俺はこうする以外になかったんだから。まあ選択肢はあったよ。今回はこんな感じでやっていって、次回はその好きだっていう方を選んでみようか。信長様、相馬さん逃げよ。一緒に燃えますよ。信長様、俺の復讐は終わりました。どうか一緒に連れて行ってください。今更ながらに俺は気づいてしまった。俺は本気でこの人のことが好きだったのが、信長様のことが。そのまま二人して炎の中に消えていくと、そして俺も死ぬのだから。相馬はとうとう出てきませんでしたね。一緒に死ぬ道を選ぶとは、信長様への恋心は全て嘘だったというわけではなかったようですね。でもその選択は賢明だったと思いますよ、相馬。あなたがもし生き残っていたとしても、いいえ、今はもう余計なことを考えている暇はありませんね。さて、私は後始末を始めるとしますか。
謀反人たちを次々と葬っていった。あらあら、謀反人たちはすべて討伐された。指示のあった場所はすべて済みました。一人も生かしてはいないでしょうね。はい、すべて死んだことを確認しております。ご苦労様です。あとは夜が明けて援軍が来るのを待ちましょう。その謀反人たちが信長を殺めようとしていて、で光秀がそれを倒したっていう大義名分のために謀反人たちを陥れたんだろうか。本来だったらここで山崎の合戦が起きますもんね。え、今なんて。信長様と相馬の行方はまだわかりません。私が駆けつけた時にはもう火の手が。そんな。残っていた謀反人たちは全て討ち死にしました。せめて一人ぐらい生き残っていれば事情を聞くこともできたのでしょうが、残念です。いや、証拠隠滅。信長様と相馬は今部下たちに探させています。どこかへ逃げていてくれればいいのですが。信長様、相馬。光秀様、ご報告が。藤吉郎殿、残念な知らせです。燃え落ちた寺の中で信長様と相馬とおぼしき死体が見つかったそうです。そんな。相馬は最後まで信長様を守ろうとしておったのじゃな。いや、刺した。ああ、そうだな。相馬のやりそうなことだ。きっと最後の最後まで信長様だけは助けようと思っていたんだろう。残念な男を亡くした。生きていれば織田の家臣の中心ともなれたかもしれぬのに。私がもう少し早く到着していればよかったのかも。そうすれば信長様と相馬は。終わったことを悔いても仕方がない。こうして光秀ら織田の主だった家臣は残ったのじゃ。一門的なものはどうなんでしょうね。あの、でも信勝はいたか。信長様と相馬の御霊を慰めるためにも拙者たちは一丸となって天下統一を目指さなくてはならぬ。うん、そうだよね。でも信長様と一緒に天下統一の日を迎えたかったな。織田家としてやることは変わらないのに、だったらなぜ信長を討ったんだろうか。そうだな。でもこうなってしまった以上はせめて俺たちの手で天下を統一しなくてはな。うん、悲しみに浸るのは天下を無事に統一してからだ。お、光秀が実質的な当主。家中では相馬が信長様を守って死んだという話になっているようですね。まあ計画に支障はありませんから、そういうことにしておきましょう。けれども彼らがもしも本当のことを知ったら驚くでしょうね。信長様を殺したのは相馬だと。でも心配いりませんよ相馬。真実は私が墓場まで持っていきます。安心しておやすみなさい。あの謀反のおかげで
邪魔な者たちはすべて一掃できました。ほどなく殿下は無事に私たちのものとなるでしょう。私たち、私のものじゃないのか。っていうかあれだな、まっちゃんどうしたんだろう。おそらくはもう一個の選択肢を選べば立ちはだかってくるかもしれないな。実は生きていて、流れゆく日々鼓動を感じて、命の記憶強く目覚め、いつもねエンディング見ていると声優さんのどっこい正一さんがいつも気になるんだよなみんなまあ名前を変えて出ているんでしょうね。じゃあ今回はここまでにしまして、次回いわゆる好きだっていう方を選んでみて、それでどうなるか見ていこうと思います。では今回はここまで。これまでのご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録高評価お願いします。ではさらばだ。